きましたね。今日は海外の話題からいきます、はい、孫の水浴び写真をパソコンに保存していたおじいさん、うん、児童ポルノ単純所持の罪で逮捕される。これイギリスなんですがね、児童ポルノ禁止法改正案というのが注目されております。でこの法案というのはですね、児童ポルノの単純所持、だから単に持っているものをその禁止しているだけでなくて、将来的に漫画ですとかアニメの規制を可能にできるために、まあ、これ施行されちゃうと表現の自由まで侵されかねないとも言われている児童ポルノ禁止法改正案なんですね。で先日ですね、イギリス70代の男性が孫の写真をですねパソコンの中に持っていたとして逮捕されるという出来事があったんですね。じゃあ何持ってたかっていうと、仕事引退した70代前半の男性です、イギリスの、で奥さんとは40年の結婚生活を共にしていて、まあ、これまで警察沙汰の問題なんていうのは一度も起こしたことないです。である日男性はですね、70代の使っているパソコンが壊れちゃったんですね。だから修理に出しました。そうしましたらお店の従業員が修理のためにそのパソコンのデータっていうのを確認するわけですね、ただそのパソコンに裸の子供の写真がまあいっぱいあったと、それを発見して、でいやこれはっていうんで、まあ、法律に従ってですね警察に連絡したんですね。だからこの法律の中には たくさんその子供だなんかのこのまあ裸ですから、裸を猥褻とするならばなんかこれそういう趣味持ってんじゃないのっていうようなことで、孫の写真そんな保存してんの、ね、そんな裸の子供なんかだからあれじゃない、孫が嬉しいの、まだいろいろ整理する前だったんだよねきっとね、デジカメでバーって撮ってとりあえず入れてたのかな。それを見て、はい、このまだ従業員が勘違いしとった。そうです。で、警察に連絡しました。法律に則ってですね。で、警察に、まあ、連絡して、今度警察が写真を確認した。そうすると、確かに出てると。で、男性の夫の パソコンを押収して、まあ、それぞれ写真内容について、まあ、記述した。で、男性は訳もわかんないまま逮捕されて、取り調べを受ける羽目になったということなんですね。レベル1って言うんだ、これ。そうなんですね。レベル1の児童ポルノ法違反。レベル5ぐらいまであるんやろうね。あるんでしょうね。だこれはまあレベル1っていうのは児童ポルノの中でも最も低いレベルの、これイギリスでもこれちょっとやりすぎてるんじゃろうかな。そうですね。いやこれは別に訓録入れようないですけどね、でもこれはそれはと捕まるやろそら、まあ、こんな法律がもうできるぐらい取り締まり改正あんまでできるくらいね、もう病んでんねからこのイギリスも、ダメだわ。まあ日本もそうだけど、もう児童ポルノ禁止法なんてもう追いつかないぐらいぐったぐたしてるからね、みんなで商売してるからね、またこれでしょうがないんじゃこんなもの、じいさんこれ見つかっても孫でんがなこんなものって言うても孫連れてくるしかないじゃん、そうですね、そうだよもう。でこのレベル1っていうのはその実際に性的な行動は起こしていないものの、挑発的なポーズや性的なポーズを撮らせた写真を持っていると、孫の水浴び写真で、いやいやいや、ね、挑発的なポーズとか性的あったの、だからこれ何をどう一人で子供と接触しないという条件で保釈。孫とも、だからもしかしたらですけれども、そういう風なその挑発的なポーズに撮れるような、まあ写真が何枚かあったのかもしれないです。これも見てないから分かんないですよね、子供の挑発的なね、その過去とかって。他人じゃない、孫やろ、孫ですからね。